魔法の言葉。困難な状況に置かれると、人は自分の殻に閉じこもりがちになる。でも、そんな時こそ、周りの人に助けを求める勇気が必要だ。星野富弘。人は一人では生きていけない。支え合い、助け合うことで、困難を乗り越えていける。雨の日は、憂鬱な気分になりがちだけれど、雨上がりには、空気が澄んで、草木が生き生きと輝く。困難な時を乗り越えた先には、きっと明るい未来が待っている。迷うこともあるだろう。立ち止まってしまうこともあるだろう。でも、それでいい。大切なのは、自分の心に正直に進むこと。誰かの作ったレールの上を歩くのではなく、自分の足で自分の道を探していく。今はゆっくり休もう。